はい、皆さんこんにちは。今回プレイしていくのはですね、カーズ2というディズニーピクサーの、アニメの映画にもなっていたと思うんですけども、そちらのね、方のゲームをやっていきたいと思います。こちらのゲーム日本ではおそらく未発売になってると思うんですけど、今回は、海外版ということで、プレイをしてみたいと思います。ゲーム自体はですね、私も僕も初めてやるんですけど、いわゆるマリカですよね、マリオカートみたいなゲームになってると思うので、誰でもできると、楽しんでできると思います。で、今日はですね、まずはちょっとどんなゲームかっていうのを僕も初めてなので、このフリープレイっていうのをやってみたいと思います。あれ、フリープレイは選べないんだ。このニューエージェントトレーニングっていうのをまずやってみますか。ちょっとね、どんなのか全くわからないんで。ちなみに海外版のゲームでよくあるのはボタンが微妙に違うんですよね。その辺も実は全く説明書も読んでないので、まずはどのボタンで走るかっていうところからなんですけど、何ボタンで発進するんだろう。多分×なんだろうな。Pay close attention now. These are vital maneuvers for any agent. こういう風に進めってことだな。Come along then. R2 が、いわゆるアクセルですね。そんなに難しくはないです。で、丸ボタンを押すとドリフトですね。丸ボタンを押しながら行くとドリフト走行になります。おお、結構これはハンドルが軽い。きっと乗ってる車によってハンドルの軽さとかもあると思うんですけど、慣れるまではなかなか難しそうだな。なるほどなるほど、ちょっと分かってきましたね。こういう感じのゲームですね。で、次は You'll often need to jump obstacles to find the fastest route to your goal. This also has the pleasant side effect of increasing your energy.え、ジャンプできるんだ。何ボタンでジャンプ？バツでジャンプ。おう。おう。おう。なるほどなるほど。曲がってきました。バツボタンでジャンプ。Excellent. Now let's focus on drift. 次ドリフトですね。This useful move can help you gain energy and take corners without losing speed. Shall we, Finn? Easy as a Sunday drive.これがドリフトだと。Thank you, Finn. Ready, training? 何ボタンかっていうと多分丸なんですよね。あ、そうですね、十字キーというかハンドルと丸ボタン。
このチュートリアルで基本操作はほぼ学べそうですね。これはキャラクターを知ってたりするとより楽しめる要素が多そうなので、ぜひカーズ2の、カーズ2を知ってる人はね、ぜひプレイしてもらいたいなと思います。ちょっと今実は信長の野望の真田幸村プレイもやっているので、どっちもなかなか進まなくなってしまうかもしれないんですけど、このカーズ2もちょくちょく、思い出したようにやっていきたいと思いますので、もし興味あるような方いらっしゃればですね、引き続きご覧いただきたいと思います。今回はここまでにしたいと思います。